誰か、投げるかどうか。もう、奇跡の一回があったっていうことで、大丈夫です。ナイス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 。来た。ガンバ。オッケーオッケーオッケ立っちゃいましょう。ー。来たら。ガンバガンバ。ナイスナイス。来たナイスナイスナイス。ナイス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 。マッチいきます、マッチ。あ、この子でいいね。ガンバス。お、来た。ガンバガンバ。マッチいける。ガンバ。来た来た来た。ナイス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 。ガンバ。ガンバガンバ。ガンバ。ガンバ。ガンバガンバ。ガンバ。ナイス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 ナイ
ナイスナイスナイス。ガンバです、ガンバ。もうそこから頑張ってよ。ガンバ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 。ナイスナイスナイス。あ、来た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 。オッケー、ナイ